早くやった方がいいと思います。治療をしようと思ったきっかけは何ですか？実家で寝てた時にお母さんにうるさいって言われて、それがちょっとショックで通い始めましたね。いびき治療を受けて実際どのような変化がありましたか？たまに実家に帰って寝る時に、静かになったねとか言われると変わったのかなと思ったり、やっぱ夜中起きなくなったのは一番でかいですかね。実際に録音もされていたんですか？はい、測ってました。やっぱ目で見えると達成感ありますね。同じお悩みを抱えている方に伝えたいことはありますか？早くやった方がいいと思います。